こんにちは。ブレインバスタープログラムについてちょっとお話ししましょうか。ブレインバスタープログラムっていうのは、考え方を変えるとか行動を変えるっていうレベルのものではなくて、もうそもそも脳をね、入れ替えるっていう話なんで、例えば男性だったら女性としての行動をしてみるとかね、それから、視覚障害者のための行動をしてみるとかね。私の講義で実際に当時やっていたんですけども、男性はまるでね、自分の服を脱いで女性の下着と女性の服を身につけたりとか、女性用のメイクをするわけなんですよ。もちろん自分のビジネスバッグの中身も女性用のハンドバッグの中身に入れ替えてみるみたいなことをするんですよね。まあ、そうすると自分の着ているものの体へのフィット感っていうので、自分の考え方とか感じ方って変わってくるのと、あとね、なんだったらそのまま街に出ていって自分がね、ものすごくどう見られてるのかすごく気になるっていう、その女性の感覚っていうのを身につけるわけなんですよ。でビジネスバッグに入っているものを女性用のハンドバッグにするわけですから、コスメが入ったりね、ティッシュが入っていたりとか、生理用品が入っていたりするわけなんですよね。じゃあそうすることによって、自分は出かける前にどのぐらい時間をかけているのかとか、女性はどのぐらい世の中に不自由を感じているのかってことを体験していくっていう時間を過ごすんですよ。実際に非常に学びが多くって、本当にお笑いでも何でもなくってね、最初は照れくさそうにやるんですけども、深い学びがそこで得れるってことが分かると思うんですよね。そして視覚障害者の体験をするっていうのもあります。これは私当時介護士をやっていたってところもあって、実際にそういうね、講義があったりするのを、ビジネスに流用したわけですけども、じゃあ目隠しをしてね、隣町まで行って電車に乗って、お弁当とドリンクとあと雑誌を一冊買ってくるみたいなことをして帰ってくるみたいな、もちろん補助者はつけるんですよ。補助者はつけるんですけども、やってみるとどれだけね、不自由なことかとか、じゃあお金をどうやって取り出すのかとかね、どうやってお釣りを確認するのかとかね、どうやって歩いていってぶつからないようにやるのかとかね、さまざまなね、不自由をそこに感じることができるんですよ。ですので、このブレインバスタープログラムの今お話したのは一例ですけども、こういったことを1泊2日なり2泊3日で過ごすことによって、まるで違った人の脳を体験してみるというね、そういうプログラムなんですよね。だから繰り返しますけども、考え方を変えるとかね、行動を変えるとか、それで気づきがありましたっていうレベルではなくて、全く違う人の人生を根本から、それこそね、起きて寝てお風呂に入ってトイレに入る、もう食事もする、人とのコミュニケーションを取ったりとか、スマホで何だったら電話するみたいなことを全部やってみて、もう一つたりともね、今までとは同じものが通用しないってことを確かめていくのが、このブレインバスタープログラムだったんですよね。もうさすがにね、指導者としての私もヘトヘトになるんで、そんなたびたびはできないんですけどね、速稼塾の中でも高額プログラムの中のよりすぐりですよね。これを体験した人っていうのは、もちろんその後のビジネスの結果が著しく出るのも間違いないですし、中にはね、仏門に入っちゃったみたいな方もいるんですよ。だからね、私もね、人の人生を変えるっていうのはこういうことだなと思って、責任を新たにしないといけないなと思いました。そう考えていくと、ビジネスで失敗してお金を失って人生が変わりましたっていうのは、どれだけね、レベルが低いって言ったらあれですけども、ありふれた問題なのかってことが、私はね、一つの学びになりましたかね。今回ね、そんな形でブレインバスタープログラム、花江涼子さんはどうお感じになったのか、ちょっとね、聞いてみたいと思います。どうぞ。